はい、というわけで今年もこちらをやっていきますよ。今学、今期学院です。で、1月1日からですね、こんな感じに氷雪カーニバルという新しいイベント、イベント中にイベントですね、いつものやつが開催されています。これですね。で、新しい学院のパトリシアちゃんってやつですね、追加されています。で、気になったのがこちらですね。また新しい衣装が追加されています。で、なんとこちらシンシアの新衣装なんですね。これ初めてかなですね。しかも手が届くような値段っていう。これは手が出ちゃいますね。追加しちゃいましょう。これはいける人は行ってみてくださいね。これはまあでも、追加しないと逆にそんな感じがしますね。追加しちゃいましょう。確かボイスが流れるんですよね。はい。黒町の女王シンシアよ。あんたのことは知ってる。面白い人ね。というわけで、私の手下になりなさい。いいですね。この前ボーゲームでご先祖も手に入れましたよ。 BGM もいいですね。ではやっていきましょう。氷雪カーニバル、まずはこちらですね。サインインのログインボーナスの受け取り忘れにご注意ください。これですね。 おですかね。手に入りました。で、僕はこちらのストーリーステージですね。ヘルの最終面までクリアしてあります。こちらですね。で、ちょっと足りないので、こちら追加しちゃいましょう。こちらです。新しいキャラクター、パトリシアちゃんですね。こちらも MR で50ですね。天井が50になっているので、まあ、手に入れられる範囲ではないでしょうか。では引いていきましょう。運がいいと当たりますよ。行きましょう。シアよ、これはお母さんがつけてくれた名前なの。やったぜ、今年もよろしくお願いします。というわけで無事手に入れられました。ありがとうございます。とはいえもう残り10だったんですけどね。ただ50で手に入れられるのは大きいですよね。キャラクターが全く手に入らないわけではないですね。10連募集で必ず MR が手に入るっていう。しかもこれ根気が含まれないんですね。こういうガチャも追加されています。引ける人は引いてみてくださいね。で、いつものユーモアある運営さんからのこちらですね、10連チケットがなんと届いています。これですね、ありがたくいただきましょう。今年もよろしくお願いしますね。これですね。というわけでストーリーステージの最終面ですね、こちらをクリアしてしまいましょう。これですね。まあさすがにいけるでしょう。これが新しいスキルですね。かっこいいですね。攻撃系スキルですね。ですね。ちょっと体力が多めですかね。よし、いけましたね。では新しくこちらですね、氷雪祭りのチャレンジってやつですね。こちらはですね、この模擬戦ですね、模擬戦なんかと同じような感じのステージですね。ではこちらもやってみましょう。これは条件縛りはなしかなですね。クリティカルとかのやつですね。では自由編成で行かせていただきましょう。行きましょう。これもウェーブはないみたいですね。計画通りの勝利です。よし、何も不思議はありません。今回はこんな感じでした。ミッション形式でこちらのチケットも落ちるみたいですね。今年もよろしくお願いします。